新型コロナウイルスが流行りだして、私たちの日常は突然変わってしまった。数ある文化活動の中でも、合唱は特に厳しく制限された。不要不急、感染リスク。テレビから聞こえる言葉が、いちいち心の柔らかいところをざらりと撫でるように感じた。時が経つにつれ、少しずつ目に見えないものの正体が分かってきて、なんとか前に進もうと動き出す人も増えてきた。2020年夏、エクトでは演奏会を実現するための実証実験や感染症対策をとっての練習が始まった。それらは必ずしもすぐに答えをくれるものではなかった。けれど、何かのためにああだこうだと試行錯誤する喜びを感じることができた。